はい、こんにちは、まえちゃんねる前原です。今日はこちらですね、ミニプラ列車合体 D0 です。こちらですね、先日紹介したこの列車合体特急を、それの D0 をバージョンだね、うん、ついに出たね、これもね、うん、これが第2弾。そう、第2弾ですね。ミニプラ第2弾だよね、うん、ラインナップは今回4種類ですね。ディーゼル列車 A、 ディーゼル列車 B、 カーキャリア列車、タンク列車、はい、以上の4種類がラインナップされておりますね、うん、これを全部集めればディーゼル王になるね。そしてあれ、特急王を持っていれば超特急王に変形させることができるね。超列車合体。そう、超列車合体することができます、うん、じゃあ今回は1番のディーゼル列車 A なので、これを組み立てていきたいと思います。ビビ、いつも通り箱の内側に説明が記載されております。じゃあ早速作っていきましょうか、うん、はい、ということで完成しましたね、うん、こちらがディーゼル列車の A ですね、うん、いや結構ね長いよね、ディーゼル列車ね、うん、実は他の3箱も買っておりまして、これね、これがディーゼル列車 B ですね。でここをこうつけると、これでディーゼル列車、ディーゼル列車が一番長いよね、うん、こちらがカーキャリア列車で、これがタンク列車だね、うん、よし。これカーキャリア列車はちゃんとねスロープがこんな感じで動くんですね。これよくできてるよね。ただこの車はね取れないですね、これくっついたまま。しかも黄色だね、赤かったり青かったりしないよね、全部黄色になっております。カーキャリア列車と同じ、うん、じゃあまずはですね、まずはこの特急を列車武装しちゃおうか。はい、じゃあこちら完成しましたね。列車武装特急王タンクだね。手の先っぽにタンク列車がついてる感じだね。2つね、はい、じゃあ次完成、列車武装特急王カーキャリアですね、うん、うん、いい感じいい感じ。でもこれやっぱり不格好だよね、カーキャリアが上についてるからすっごい手が長いんだよね、これね。で、これができると、ここからね、カーキャリアタンクシュートができるよね。カーキャリアタンクシュートって言って、ブシューって飛ばせるよね。じゃあ、いよいよこのディーゼル列車とカーキャリア列車とタンク列車、これを列車合体させて、ディーゼル王にしようか。うん。うん、やってみてください。完成！列車合体ディーゼル王！だね。うん。いい感じになったじゃん、ディーゼル号、うん、ちょっとでもあれだよね、あの特急に比べたらこの股の広がりがないから、こんな感じに一応前に足は出せるんだけども、関節部分がちょっとおかしいからね、ももの部分がすごい長い感じになっちゃうね。あとは手がこう、あ、曲げられるんだって、ちゃんと、あ、曲げられた、ごめんごめん、曲げられてると思わなかった、こんな感じになるね。やっぱりリアルアクションの方が乗車感のディーゼル号出るのがいいね。そうだね、あれも欲しいよね、うん、じゃあ最後にやっておかなきゃいけないのが超列車合体、超特急王だね、うん、よし、じゃあそれもやってみようか、うん、8車両の特急列車、これが一気に合体するね、うん、はい、頭つきます、ドーン、乗車完了、超特急王できたね、すごいね、これすごい、しかもいつもよりでっかくなったね、でっかくなったね、特急王がディーゼル王と合体したらこんなんでっかくなるなんてすごいね。なんかさ、食玩でここまで合体できるもんなんだね、素晴らしいよ、本当にかっこいい。例のごとく足の部分をこのね股に、横にして股につけてちょっとフレキシブルにすることができるね。よし、できたね、まあ、こんな感じで股広げたりもできるようになるね、うん、これはいいんじゃない、ちょっとやっぱり外れやすいかな、うん、こんな感じ、すごいな、これでさ、やっぱりさ、いろいろできちゃうのかな、この後もまたいろいろくっついちゃうのかね、だってこれ超特徴が出るみたいだよ、
超超ドキオっていうの本当に、うん、はい、このね、ディーゼル王の箱のですね内側というかこのねこの部分にねチルッとあるんですよ。これほら第3弾ミニプラ第3弾が6月発売予定。そうでこれはファイヤー列車とポリス列車っぽい影が出てるよね。うんね、うん、おーすごいね、やっぱごっついね。顔は完全にシールだよねこれね。うん、でもすごいね。特徴はトヤの特徴と同じだね顔が。ちょっと煽ってみようか下から。これこそ巨大ロボって感じするね。今までの特徴はちょっと細かったからさ、うん、これは巨大ロボって感じするわ。うん、素晴らしい。ガテチュウみたい。デラックスパンもちろん合体できるよ。そうだね。合体ギミックもいいね。やっぱり合体のロボットって面白いね。うん、はい、ということで今回はミニプラ列車合体ディーゼル王でした。